ます。信州ブレイブウォリアーズ背番号7番の井上雄介です。21番の松方由美です。今日は2人でワンのワンの勝負をします。井上大先輩に勝てるよう頑張ります。まあ、まだまだ若い者には負けないってところを見つけてやります。井上雄介 VS 松子たくみの 1on1。 Have a good time. 先行は松子選手。おっといきなり打ったか、これは入らない。続いて38歳大ベテラン井上選手のオフェンス。インサイドプレイヤーとは思えない見事なハンドリングだが、ガードの松子選手があっさりカット。ラウンド2、フェイントで揺さぶる松子選手。ワンドリからここも速い。今度は決めた。スピードとハンドリング力が生きるワンオンワン。もともとポジション的に不利なマッチアップだが、井上選手さあどう出る。打っていったがリングに嫌われた。3本目、今度はドリブルで揺さぶる松子選手。余裕も見えるが、流れるようなハンドリングからスリー、また消えた。得点が欲しい井上選手、切り込んで2点を返した。4本目、2人とも乗ってきて面白くなってきたぞ。ここは井上選手が止めた。現在6対2、後がない井上選手、さあ決められるか。どうだ。4点差ですでに勝利が確定している松子選手。しかし大先輩は離れてまだやる気はなくしてない。さあ意地を見せられるか。残念、勝者は松子拓実選手。僕の勝利ということで、井上大先輩に勝てて大変嬉しく思っております。4割の力で勝ちました。ありがとうございました。今年も半分が終わったということで、しっかり最後まで、チーム一丸となって、チームの目標に向かって、一戦一戦戦っていきたいと思いますので、引き続き応援よろしくお願いします。お願いします。